県ってパーキンある？見たことねえな、そういえば。てかね、行ったことねえな、そういえば。ロッテリアもないかな、食ったこと。あんまりファミレス行かないんだよな、思ってるから。機会あるならバーガーキング食べてきつそうじゃない？マックでも結構胃もたりするよ。小さいのに行けないんだって、それが。行けてたらもう今頃爆食いしとる。マックにバーガーでかかじれねえじゃねえかよ。口ちっちゃくてマックかじれねえんだよ。ビビるから頼んで、上のバンズ食って、レタス食って、その後カツかじってから下のパン食ってんの、いつも。なんならもう上のパンだけ食う時あるしね。俺にとってバーガーはコース料理です。だけんじゃねえマジで。あんたでっかくしやがって。大勢さん公認のお口のチーズレントゲン取った時に口ちっちゃいって言われたから。骨格から小さいって言われたから。